皆さん、こんにちは。トミックです。ということで、今回ですね、スペシャルゲストに来ていただきました。こちらの方です。岡山が生んだ、キチョキの舞台、クワクです。トミックさんを見とる層の人が、うちを知っとんかっていう問題が今、うちの中で。知ってるでしょ。だって、俺、岡山生まれ。まあまあ、そうだけど。岡山生まれ。岡山生まれ。でも、いや、でも、そこしかないもん。そこしかないし、なんで一番育ちなの？一番育ち。だからもう意味ないよ。誰ともコラボしたことないところでソロってなると、うん、マートさんいいなと。いやーもうよく選んでくれました。いやいや本当に。しかもマルチなんですよね、めっちゃ。そう、うちは美容系だと思ったんだけど、あくまでも自称美容系 YouTuber やから、気づいたらやっぱ最近料理ばっかりしてるし。メインチャンネル料理ね。そう、メインチャンネル結構ほぼ今、うん、今年入ってメイク動画まで1本も撮ってないかもしれない。ずっとうちは料理をし続けたって最近。だからちょっと結構相性はもしかしたらいいかもしれない。やっぱメイク系のやつを撮ろうかなって考えてたんですけど、うん、料理とかでもいいみたいな。うん、料理で全然いい。ということでですね、うん、今回本マグロをね準備してきたので。寿司って握ったことないでしょ。ない。食べたことあるけど握ったことはない。じゃあせっかくなんでお寿司握り方も知るんで。あ、もうその道の下。用意したのはこちらですね。もう見たことないよ、こんな。見たことない。だって切られとるのしかうちは見たことない。これ切られてる。いや違う、でかいよ。切られとるの規模感が違う。うちこんなんしか見たことないから。薄い部分が中トロで、うん、上の部分が赤身、腹の部分、うんに大トロが。ああ、そういうことか。でもね、正直ね、25を超えたあたりから、うん、大トロ食べれなくなる。そうなんよ。うち、なんか前に企画で、大トロ100貫食べるみたいな企画があって、うん、びっくりした。油食っとると思って。だって一回、試しに牛丼焼いてみたら、うん、もう、揚げ物になって、油の量で。大トロだけで、揚げる油が出ちゃう。そう、できる。今回一緒にね、まあ、教えて、握ろうって企画なので、うん、とりあえずじゃあ、切りますか。とりあえずマージャン早速色に沿って、どう切ればいいだけ。怖い、なんか解体作業なんだけど。これぐらいだったらなんとか。顔がついとったらうち多分絶対無理なんだけど。こういうこと切れれば。うわ待って、うち昨日夜グロい映画見たからちょっと嫌な感じがする。なんか意外とこう料理とかするけど、魚系はマジで切り身しか無理で。そう、自分でさばくのが、ちょっとほら、こういうのもちょっと。グロいかこれ。グロいよ。口の周りでこんな、さばく人おらんから。砂漠属性の人おらんから。砂漠属性。砂漠属性。なんかこう、食べたりね、ワイワイしたり。そうそうそう。すごいね、楽しそうだなと思って。青春もしとるから、関わっとる子が、二十歳とかの子が多いから、まださばくまで行き着いてない。ね、まだ食う。できたものを食うのところにおるから。それ、なんか年取ったらさばくになっちゃうよ、その。いや、そうなの。なって来るんじゃって。多分うちも興味湧いてくるんだろうなって思う、こういうさばく作業に。うまっ。うまい。これなら何個でもいける。どうでしょう。無理。もう俺結構な量を食べる企画をやってるから。うめえうめえってなるけど、うん、25分後ぐらいしたら、あ、もうダメ。塗る。うわぁ。お寿司で使うの、これとこれ。これは、薄切りでお刺身。うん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 。せっかく、マグロを食べていただくなら、ちょっと塩マグロにしてありませんか。何？塩で、水分を取ることによって、浮かせた美味しいマグロになるっていう。20分ぐらい置くんですが、うん、どうにしろシャリを作るのに20分以上かかるので。うんうん。ちょうどいい。じゃあ、はい、ちょうどいいです。これぐらいかな。こんな感じで、同じように、パーって切って、シュッて。え、なんか難しいこと。うわぁ、大丈夫、いけるいける。うわ、すごい経験。おぉ。あ、え、いい。え、いいんじゃない？いけた？えんじゃ。え、いいじゃん。ほら、おぉ。うわぁ、どうだ出た、ほら。これが、中トロじゃ。うわ、中トロじゃ。中トロじゃ。絶対うち切らんもんな、自分で。切れとるやつしか買わんから。ほんとそれがいいよ。やりたくないもん、俺も。え、なんで？汚れるし、めちゃめちゃいいやないか。めっちゃいい。地上とかね、20代前半ぐらいの女の子とかね、マグロ切ってるからね。マジ？マジマジマジ。すげえと思いながら俺も。え、どういう経緯で？あ、欲しいね。でも怖い。なんかもう昨日の映画がよぎるわ。マジで授業なんだけど。初めてだわ、この感じで動画撮るの。え、だったらね、ちょっとメイクを教えてください。いや、ほら、やっぱ女装ネタとかね。え、したことあります？やったことあるけど、クオリティ低いよね。バカ低い。バカ低い。トミックさんってわかるやつ？うん。
YouTube やる前ってなんかネットの活動、一番最初はうちニコニコ動画の人で踊ってみたをずっとしとって、うん、でそっからツイキャスしてツイッターして YouTube してみたいな。そう、なんか最初からなんかバズってったっていうイメージが、ああそう、ビフォーアフターの写真がめっちゃネットで出回っとって、でそれの本人ですよって言って動画を出したら、そうみんながその画像見たことあったから、うん、あこいつかみたいな感じで多分見てくれたのかな。そういうことか。そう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 。ニコニコ動画とか、うん、と見てなくて。あそうなんだ、意外。ニコニコ動画がそもそもあれなんか会員登録するときに、あ確かにちょっと難しいよね。それちょっとなんか面倒くさいなっていうので、うん、だったら俺は YouTube でいいや。結局蓋開けたら YouTube の方が難しいけどな。ニコニコ動画の方が単純だった気がする。アップロードするもの。何くらいってことで。多分でも本当に昔の方が YouTube 難しかった。初期すっげえなんかややこしいなって思ったの。アップロードするのに収益化とかも確かね、文章書かなきゃいけなかったもん。著作権大丈夫ですとか。書いても収益化通んない時あるから。うん、そんなんだったんじゃん。だから俺最初 YouTube 始めた時は、うん、BGM 自分でガレージバンドで作ってた。そうなんじゃん。でも確か10年目だって、うち10年前まだ15歳だもん。いや、わかん。でも言うて10年前。だって5歳差とか。21歳。21歳。電話の時代にそれしてる人初めて見たんち。おじさんなんだよね。だってちょっとおじさんっぽいよ。当時の YouTuber の年齢層、平均が16歳、17歳。ああ、確かに。うん。だったから、うん、その23歳ってほんと年配な。うん、すごいよ、それ玄関に置く塩ぐらい盛り塩ぐらい。今のここら辺の一般家でね、玄関に盛り塩置かない。こんな感じです。冷蔵庫にちょっと放置するんですけど、うん、この塩を塗ってることによって水分が抜ける、うん、でその水分がここに溜まるようにちょっと傾けて冷蔵庫に、うん、ギンククジラを、うん、低温調理したもので、ちょっと食べてみて、もしこれ美味しいなって思ったら、クジラの美味しさを広めてほしいんだよね。でも美味しくないことはないと思う。いただきます。怖っ、なんかちょっと怖い。いただきます。どう？ローストビーフ。美味しいでしょ。クジラ、クジラそれ。ミンククジラ。マジで分からん。ローストビーフって出されても気づかん。チャリを作りましょう。今回1号。炊きました。この1合のお米の重さに対して10対1の比率で、うん、この寿司酢をね入れるんですよ。切りながら全体的に、あ、巻くみたいな。そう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 、あ、巻くイメージか。あ、全体的に、もうなんか垂れ流しになってるよ。大丈夫。おー、うまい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 、イエーイ。小動物とか自分の子供をね可愛がるようにね。っていう感じ。ちょっと俺センス持ってきます、うん、すごいの持ってきたな。いや、でもこれしかないんです。サミックさんって何型ですか？大型です。ぽいわ。うち人の血液型当てるの得意で、顔見たらわかる。大体うちの周り AB 型しかおらんくって。何型？ A 型。あ、 A 型なんだ。でもうち嫌で、なんかうち AB 型の人がめっちゃ好きで、だけどなんかうちの周りにおる人、それこそ仲いいスカイピースの2人も AB 型、うん、あと古川優香ちゃんとふくれなとカスちゃんとマネージャー、もうみんな AB 型で。そうなんだ。元彼もみんな AB 型で。濡れたキッチンペーパーでこうやってねかぶせてあげて、あ、乾燥専用に。そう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 、出た汁がねこうやって出るわけですよ、うん、すげえな、ちゃんと出るんだな。ちゃんと出て、でこのマグロを水洗いします。女性 YouTuber このうち来たことあります？この家は A さんぐらいだな。2人目あ、さあやちゃんだ。カーブして切るの。出来上がりがこう寿司ネタにこうやってかぶるよ。そういうことね。カーブするね。こんな感じで。難しいな。ピーって引きながら。ほらもう難しいよ。あ、でも綺麗だし。何が趣味なんですか？ YouTube を始めてから、うん、YouTube が趣味だなみたいな。これ周りの人もやってないし。ああね。それが、いつしか、ね、仕事になっちゃってさ、ね、趣味なんだろうみたいな。ゲームとかもやってたけど、YouTube 始めてからやらなくなっちゃったし。うん、じゃあ今は？今はやっぱちょっとやってるけど。回転寿司屋のシャリと、回らない寿司屋のシャリで、重さが違うんですよ。え？回転寿司屋のシャリっていうのは 17g。うん、で、回らない寿司屋とか板前のところは 12g っていう、うん。ちっちゃいんじゃん。あ、でもなんか言われてみればなんかちょっとちっちゃい感じはあるかも。手酢っていうものをこうやってちょっとつけますと。はい。
シャリを握ります。シャリ大体 12g 目安で、うん、わかんねえ 12g。 右手で、うん、わさび、はい、つけて、で、乗っけて形を作る、うん、あ、乗っけてから作るんだ。シャリをこうやって見た時に多分隙間が空いてると思うんだよね。わかりづらいけど、うん、いや、シャリのネタみたいになってる。うん、美味しいよね。めっちゃ、ね、めっちゃ甘えてくるな、人間ばっかり。うちペットにめっちゃ疲れるんですよ。だからかな、うちありえんぐらい、その友達のそれこそもうコラボ動画見たらわかるけど、もう大体動画撮っとってもうちずっとペットに襲われとって、猫やら犬やらに。動物に好かれるっていうのはやっぱこのね、いい人オーラがすごい出てる。いや、それは嬉しいことです。間違いない。それは嬉しい。動物は嘘つかないから。確かに、そう、動物は裏切らんのよ。間違いない。でもうまっ、普通にうまいよ。普通にうまい。うまいな。握るのだけは一丁前。いや、ちょっと自分でもこれはちょっとなんか絵に描いたような。いや、普通にうまい。え、いただきます。絶対うまいぞこれ。いただきます。え、やばい、うまっ。ほんまに美味しい。自分で握ったね、お寿司。マジ、なんだ、年取るたびに、なんだろう、なん、涙腺が弱くなっとるけど。え、ちょっと泣けそう。うますぎて。25でちょっと年を取るっていう言い方ちょっと。いや作った結果の自分で。美味しい。自分で作る個性もあるからね。そう、なんか自分で作って美味しく感じますよね。この辺はうまく思いますよ。いい思い出を作るって。ほんまに平和な平和ないい思い出。逆に平和じゃない思い出あった？あるよ、いろいろ。おとなしい人ないか。みんな陽気じゃない、そう考えたら。もううめーみたいな人ばっかりやから、うめーっていう感じずっとやってるというイメージが確かにあるから。うん、じゃあ今度さ、うん、ジェット大輔さんとどうなんか親子みたいな。になった娘と久々に飯食うお父さんみたいな。仲直りして一緒に久々にこう料理作って、最近はどうなんだみたいな。絵面が完全にそうじゃもんな。そうかねえか、俺年取ったな、ほんとに。オミックさんはほんま年取っとるっていうか、落ち着いとる、ほんまに。落ち着いた方なんだと思った、年取って。大人だなって思う。いい意味で。いい意味で。いや、嬉しい。え、トミックさん、量産のオタクとかいるんですか？何、量産のオタク。地雷みたいな、歌舞伎町の女みたいな。トミックさんみたいな。俺はいないんじゃなくて。おらんかな。やってることがさ、もうそんな、うえ、俺イケメンみたいなさ、感じじゃないから。うちの中で疑問があって、落ち着いとる人に、そういう量産のなんかガチ恋みたいな。おらんのかな。多分、なんか、うん、結婚すると減るよね。あー、まあね、そりゃそうだよ。ガチ恋はだってほんまに付き合いたいからそうなっとるから、うん、まあ分からんしな、イベントできんしで。そう分かんないから。トミックさんの量産オタクめっちゃ面白いけどな。逆におっさんでそういうのいたらめっちゃ怪しいけど。若い子はすぐ離れるから。離れる、こう、うん、もうすぐ回転が早いから、ね。うん、食べちゃった、うん、でマジで美味しい。ありがとうございます。いや、本当に今日ね、時間取っていただきありがとうございます。いや、もう全然ぜひ、機会があったら岡山で遊びに行く。あ、それがいい、岡山県巡りやりたいと思います。ね、ほんとぜひ。面白い絵面が、意味わからんもん。親子ね、親子ね、またね、岡山巡りやりたいと思います。家族旅行。